こんにちは。今日はスピリチュアルな資質が強い人の手相の特徴についてご紹介します。霊感が強い人、直感力が高い人には手のひらに共通するいくつかのサインがあるとされています。自分の手と照らし合わせながらぜひチェックしてみてください。なお、手相では左手と右手にそれぞれ意味があります。左手は生まれ持ったスピリチュアルな資質や潜在的な能力を示し、右手は現在の状態や現実での生かし方を表しているとされます。今回はまず左手を中心に確認して必要に応じて右手と見比べてみてくださいね。動画の中では日本語の名称を中心に英語名も括弧内で紹介します。合わせてズームを表示しますのでイメージしやすいと思います。第一のサイン、神秘十字線、Mystic Cross。最初の線は神秘十字線、Mystic Cross です。これは感情線と知能線の間、つまり中指の下あたりに小さな十字があるサインです。この線を持つ人は直感力が鋭く、占いやスピリチュアルな世界に自然と惹かれる傾向があります。宗教的な関心や精神性の高さを示すこともあります。第2のサイン、木星級の十字 Cross on Jupiter Mount。次は木星級の十字 Cross on Jupiter Mount です。人差し指の下にある膨らんだ部分、そこに小さな十字が見られることがあります。このサインは霊的リーダーや精神的な使命を意味することがあり、人を導く力を持つ人物に多いとされます。第3のサイン、月球が発達している Developed Mount of Luna。3つ目は月球が発達している Developed Mount of Luna こと。これは手のひらの外側、下の方にある膨らみのことです。この部分が柔らかく発達している人は空想力が豊かで夢やイメージからメッセージを受け取りやすいと言われます。芸術家やヒーラーにも多く見られます。第4のサイン、直感線、Intuition Line。続いて直感線、Intuition Line です。これは水星線とも呼ばれ、小指の下あたりから手首の方に向かって伸びるカーブした線です。この線が深くはっきり出ている場合、その人は非常に鋭い直感力を持っている可能性があります。特にスピリチュアルな気づきや人の感情を読み取る能力に優れているとされます。第5のサイン、金星間 Girdle of Venus。5つ目は金星間 Girdle of Venus です。これは感情線の上にアーチ状に現れるキレキレになった線です。この線を持つ人は感受性が非常に強く、人の気持ちを察する能力が高いんです。共感力に優れる反面、繊細すぎて疲れやすい一面も。第6のサイン、海王星級の十字、Psychic Cross。6つ目は海王星級の十字、Psychic Cross です。これは手のひらの中心、つまり感情線と知能線の交差点付近に現れる十字です。この線は過去性の記憶や集合的無意識とつながる能力を持つ人に見られることがあるとされます。スピリチュアルなゲートのような存在とも言われます。第7のサイン、螺旋状の指紋 World Fingerprints。最後は螺旋状の指紋 World Fingerprints です。特に薬指や小指にこのタイプの指紋がある場合、非常に珍しいとされ、スピリチュアルな敏感さを象徴します。この指紋を持つ人は直感的で人とは違う視点を持っていることが多く、生まれながらの感覚型と言われることもあります。ちなみに感情線と知能線が一本になっている円線シミュンラインという線もあります。
一部の手相家は強い集中力や精神的な使命と関連づけ、霊的な才能と見ることもあります。ただし、一般的には感情と理性の区別がつきにくいとされており、今回はスピリチュアルサインの対象からは除外しました。いかがでしたか？今回はスピリチュアルな傾向が強い人の手相に見られる7つのサインをご紹介しました。ご視聴いただきありがとうございました。